お、この茶色のシートベルトかっこいいな。よし、今とりあえず充電したんでね、安心ですよね。あと130キロ走れます。これ実際のところね、あのアドバンスで259キロなんですよね、 WLTC モード。でも今みたいな急速充電で、まあ、約200キロぐらいしか走れないと。やっぱこのフィットからこのホンダ E に今乗り換えて、やっぱりね、あの電気自動車感満載だなという感じしますね。あの走りが全然ね、全然違いますね、電気自動車ってね。ガソリン、まあハイブリッドガソリンエンジンのいいところもあるんですが、今のところね、この全く別の新しい車に乗ってるなという印象がありますね。スムーズなんしか。で、パワーがね、154馬力ですね。で、まあ V6 3リッターぐらいにね、相当するトルクを持ってるということで、やっぱね、全然、なんかもう軽いんですよね、走りが。いや、これはね、なんかリラックスして乗れる車だなという感じがしますね。およそ700メートル先、新北野を右方向です。はい、右方向。で、このモニターね、アンチグレアっていうんですかね、ちょっと艶消しで、すごいね、なんか目に優しい感じというかね、ちらつかないんですよね。気にならないです、意外と。これがね、結構意外と心配だなと思ってたんですよ。このモニターのね、ちらつき感ね。およそ300メートル先、新北野を右方向です。はい、右方向。料金所です。では、高速道路乗ろうと思います。右方向です。ETC 入れてないんでね、気をつけないとね。ETC ゲートを通行できません。ETC カードは挿入されていません。よいしょ。手の中で3000円ね。はい、ありがとうございます。お気をつけて。すごい加速だ。よっしゃ、高速乗るぜ。合流だぜ。合流スムーズ。スムーズというか、これ速すぎ。すごいな。あり余るパワーって感じやな。V6 3リッターに相当するって言うけど、なんかそれ以上のもんを感じるな。あ、今ちょっとレーンアシストしてますもんね。ハンドルがすごい、なんか持っていかれる。真ん中へ持っていこうとしますね。工事中表記が出ましたね。お前は工事してる。ではちょっと前の車追尾してみましょうか。いや、しかしすごい加速ですね。ハンドルがなんかすごい制御かかってる。下道で走ってる時よりなんかちょっと重く感じますね。うわー、速い。ホンダイン、これはスポーツカーやな。うわ、すごい。あ、今これカーブで、少しね、線に近寄っていくと黄色いランプがつきました。注意してくださいという表記が出ますね。まあ、この辺はフィットとかと同じですよね。今ベタ踏み早ないこれ。ナビがやっぱ大きいんでね、すごい情報量が多いですね。見やすい。でもちょっとごちゃごちゃしてるかな。
ちょっと、まあでもシンプルなのはここへ出てますんでね。はい、ちょっと飛ばしすぎないように気をつけましょうね。何しかねスピード出ちゃうんですよ。うわはは、伸びがすごい。アシストで持っていかれるんで、あの今解除しました。 OK ホンダ、目的地に何時に着きますか？到着までの残り時間は22分です。到着予定時刻は午後12時14分です。12時14分ね、 OK。 これねちょっと今上開けてるとね、結構足元までこの光が入ってくるんで太ももが熱いです。デジタルミラーね、距離感がまだ私はちょっとつかめないですね。普通のミラーだと、あ、ちょっと普通のミラーにしとこうか。うん、だいぶねこう近くに見えるんですよね。これも設定でできるのかな。しかし早いぞ本題。今これパドルシフトでね減速できます。あのこれマニュアルのような運転ができますね。これよし、ちょっとスポーツモードを入れてみます。あはは、やばいぞこの速さ。これは面白い車やな。私ねあのリーフとかあのテスラは乗ったことないんですけど、いやでもこれ多分ね乗り比べるとだいぶ個性が違ってくるかなと思いますね。かなりスポーツしますねホンダは。走行距離がねそんな走れないんですけど、この走りの楽しみをね捨ててなかったですよねホンダは。これは乗ってて楽しいな。今 ACC を使っております。あのアクセル離してますね。足は完全にね何も今してないです。いつでもアクセルとブレーキ操作ができるようにはしてるんですが、今前の白い車を追尾しながら走っております。前の車が離れていくと、加速しますね。これめっちゃ楽ちん。時間がね気になりますよね。 OK ホンダ、到着時間は？到着までの残り時間は19分です。到着予定時刻は午後12時18分です。ありがとう。ちょっとレーンを変えてみますね。これでも追尾してくれるのかな。おーすごいすごい、前の車、今移動しましたが追尾してくれます。結構感度高いね。車間距離もこの手元で、詰めれます。今ちょっとワンペダルに変えました。すごいブレーキかかる。およそ2キロ先東大阪ジャンクションを斜め左方向です。高速の時はワンペダル解除した方がいいですね。ちょっとこれスピード出しすぎなんでちょっと気をつけます。ちょっとスポーツモードね飛ばしすぎちゃうんで解除します。その先、分岐を
は荒本出口、近畿道、松原、和歌山方面です。はい、ナビが逐一ね、やってくれますね。今からね、ホンダカーズ大阪東花園店さんの方にね、向かおうとしております。およそ 300m 先、東荒本北を右方向です。まだちょっとデジタル信用ならんな。信用ならんというか、目視、まあ、目視はね皆さんしてほしいんですけど、うん、見やすいのは見やすい。これ雨の日とか抜群だと思いますね。結構注目を浴びてるんじゃないですかね。足元がこのコンソールがね、ちょっともうちょっと後ろでもよかったかな。あと15センチぐらい後ろだったら、このちょうどね、すねのあたりがちょっとここへちょっと当たるんですよね。まあ、車幅はね、なんかフィットに比べてなんかちょっとゆとりがあるような感じがします。全体的にこうボディサイズあんまり変わらないんですけど、こうフラットなデザインなんですよね。なのですごいやっぱ広く感じますね。今これブレーキホールドを押しました。そうするとね、今もう足めっちゃ楽ちんなんよ。これはこのシステムはね本当にいいと思いますね。足が楽、うん、ワンペダルにするとちょっと車がこう重くなったなという感じがしますね。なんかこう常にこうダイナモの方に、ダイナモ、モーターの方に電力を送り返してるような、こうね、自転車で言うと電気つけるときありますね。前の、ライトを電気つけるとき、そのときちょっと抵抗がかかりますよね、自転車。そういう感じですね。それのちょっと強めかなっていう感じですね。やっぱこの3段階改正があって、それのやっぱ一番強いのはちょっと結構こうなっちゃうかもしれないですね。結構アクセルワークがねだいぶ変わってきますね。でもこれだとブレーキパッドの減りが少なくなるんじゃないですか知らんけど、すごい今日ね充電、まあ、20分ぐらいですかね、まあ、やったんですけど、その間待ち時間で結構楽しめることが多いなと思いますね。長いことこのホンダ E の室内にいたいなという感じがしますね。本当にね、なんかリラックスして乗れるんですよ、この車。なんかその辺がね、なんかちょっと違いますよね、今までの車と。フィット4もすごい、こう、室内がね、リビングのような、感じがしていいなと思ったんですけど、なんかね、もっとそれとはね、違うね、もう一歩先を行ってますね、ホンダ E は。で、やっぱこの黒っぽい感じと、この木目の感じが、やっぱこのミッドセンチュリーと言いますか、なんかワンランク上のね、暮らしを、してるかのような感じがします。で、やっぱね、これ車両価格もね、だいぶ高いですよね。結構ね、お金持ち寄りに作られた車と言いますか。斜め左方向です。ね、家にコンセントがないとね、これ、一戸建て設定みたいな感じですよね。マンションにあるとこもあるんですけどね。駒橋東を左方向です。で、あと、まあ、この、お買い物できる、まあ、渡航距離といいますか、まあ、200キロ圏内ですよね。まあ、100キロ圏内か、往復なんでね。で、まあ、もっと遠くへ行くときは、まあ、ガソリンエンジンとか、ハイブリッドカーね、を家に持ってる方、いわゆる2台持ちですよね。車2台持ちされる方で、さらに、こういったシティコミューターで、キビキビして、小回りの利く、車が欲しいと。いう方にはすごいおすすめの車だなと思います。少しね、やっぱ富裕層向けだなという感じがしますね、この車は。パッと見ね、やっぱ小型車で、まあフィットみたいなボディサイズでね、シティの初代みたいなデザインなんですけど、まあレトロフューチャーというんですかね、まあそれで可愛らしいデザインではあるんですが、いやこれ乗ってみるとね、もうこれ高級車の部類ですよね。室内が特にその革を使ってるとかそういうのが高級という意味ではなくて、もう完全にねこれ布なんですけど、この乗り味とかこのスポーティーさ、このすぐねスポーツカーに豹変するんですよね。
それでいて、まあ、スポーツ走行もできるし、あの追尾、前の車をね追尾したり、まあ、自動運転のような、形で、運転ができるというもので、まあ、これはね新しいねホンダの提案だなと思いましたね。左方向です。いやもう何しろこのハンドルが切れる切れる。まあでもこのワンペダルはちょっと慣れるまでちょっと大変かな。まあね1日2日では慣れると思うんですけど、やっぱねこれまだ私は慣れないですね。うん、まあこれすぐね切り替えられるんでね、お好みで変えたらいいと思うんですけど、私はこの普通のモードの方がなんか軽いね乗り味でね、この電気自動車らしいなという感じはしますね。でこのホンダ E アドバンスと普通のホンダ E がねあるんですけども、まあ大体42、3万円だったかなぐらいの差なんですよね。大きな違いはやっぱりこのなんて言うんでしょう、乗り比べてないでわからないんですが、やっぱパワーの差が多少ありますね。13馬力だったかな、それぐらいの差があります。で、あの走行距離がこのアドバンスの方がちょっとパワーがあるので、ちょっと落ちちゃうわけなんですよね。でホンダ E の無印の方が、まあ、ちょっと走ると WLTC モードでね283キロ走るんですね。駐車場ね、自動で駐車場に停めれる、感じのシステムがあるんですよね。パーキングシステム、あれもねちょっとさっきやってみたんですけど、あの操作方法がね分からなかったです。あのちゃんとね、あの慣れてしまえばあの簡単にできるとは思うんですが、ちょっとね急いでる時とかね、パニックってる時にあれちょっとなかなか難しいんじゃないですかね。もう自分で止めてしまえという感じになりますね。まあ、それはねこのホンダ E アドバンスにしかついてないんです。それとこの車をね真上から見るねカメラみたいなね、そういうのもアドバンスしかついてないと。であとこれねコンセント、コンセントもこの 100V の 1500W までのコンセントね、これもアドバンスにしかついてないということなんですよね。なので、まあ、このミラー、ルームミラーのこのデジタルは、まあ、正直いらないなと思ったんですけど、あの、このやっぱ室内のコンセントだとか、やっぱ拡張性がありますよね。このせっかく大きいね、この 12.31 が2つね、使えるということなんで、まあ、この HDMI とか、まあ、パソコンのコンセントつなげてとか、まあ、もちろんこの USB からも取れるんですけど、やっぱりね、利便性が違いますよね。100V が、ダイレクトにさせるっていうのが。なので、まあ、その辺の利便性を考えるとやはりこのホンダ E アドバンスの方がいいのかなと。まあ、40万ぐらい高いわけなんですが、まあ、例えば5年乗るとしたら、まあ、その長い間この利便性がないということであれば、40万でプラス40万であってもホンダ E アドバンスの方がいいかなと今ちょっと思っております。まあ、ネックなのは、まあ、走行距離がちょっと短くなるということですよね。まあ、あとはね、まあ、荷物がちょっとね、今乗ってるフィットよりもそんなに乗らないので、まあ、その辺がちょっと買い物車としてはどうかなという感じがします。はい、ちょっと渋滞中ですね。で、微妙にこの非常機が欲しいやっぱ非常機欲しい。で、あとこれサンルーフちょっと開けばいいなと思いますけどね。どうでしょうか、自動運転。これ高速道路でハンズフリーではないんですが、あのレベル2ではないんですよね。ですがやはりね、まだまださっきのあのパーキングシステム、あれもねまだまだなんですよね。なので右方向です。なのであのもうちょっと先かな、5年ぐらい先にもっと完成度の高いねこの自動運転っていう車が出るんですよ。それまではやっぱりねこの自分の手で、自分の操作で運転する形になると思います。実際のところまあ徐々に自動運転化はしていくと思うんですが、まだやっぱ自分でこの操る楽しさもありますからね。まあ自分で操るこの電気自動車の中では面白さっていう意味ではもうこのホンダ E が一番じゃないですかね。
私はそのように感じました。では間もなく、ホンダカーズ大阪東花園店さんに着きますね。今日ねちょっと見積もり依頼をしてたので、見てみようと思います。いやちょっといくらの価格になるのかちょっとビビりながら行ってきます。私のチャンネルが面白ければ皆さんグッドボタンお願いします。そしてチャンネル登録よろしくお願いします。はい、というわけで、ホンダ E 乗ってみたいでした。じゃあね、バーイ。いい車。